あれさ、プラスチックの、なんかでケージじゃなくて、あれだとさ、うん、出さないからやっぱり。そうだね、ちょっとスペースが無駄になっちゃうね。そうなんだ。だからさ、ほら、木組みで組んでさ、うん、で網張ればね、網張って、うん、で、その上の方のスペースをさ、上も荷物置けるように、天板置いて荷物置けるようにすれば、うん、でも荷物と圧迫感あるか、うん、まあ、そんなに俺の後ろの座席の足元が広いから、うん、そうだね、うん、荷物はそこでもいいしね。まあ、ちょっと一応木組みでさ、作るのが作ってみるよ。やってみてね、うん、いろいろやってみればいい。まだ本格的に出かけるのは秋以降だから。そうそう、思ってたけど、あんまり木でやるとベルがガリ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 かじっちゃって。ああ、そうか、今度はそう言われないから、うん、だからこのね、これで毛の見たんだ、これでやればいいんだ。これ、つまり方もね、つまり方もなかったです。うん、これでさ、もう、これもない。うん、ほら。ああ、そうだね。これでいいよ。これでいいでしょ。で、保存する方がなかったんです。で、こっちも、こう、こういうふうになるから、同じものを作って、さっき、これを使用するのに、これがこれでできるんですよ。あ、こっちでいい。こういうふうに使ってもらって、こっちでいい。こっちがどうなるか分かる。こういうふうになるか。これは一点です。うん、それで、これ、長さはね、自分の、こういうふうに、こういうふうに。ああ、さすがに。で、これをこういうふうに持ってあげて、こう固めて、閉じると、これが、固定できるやつ、まっすぐだから。まっすぐだから、20だから、離せるんですね。それで、これがまっすぐで、結束してるとか、結束で持って、バンドで止まる。だからこれもこういうふうにやらせて、うん、あ、それでいいんだね。それで一等分できるんですよね。それでこっちの扉はこれこう、まあ、こういうでいいですね。こういうふうです。うん、それでここのところが、こういうふうにこのところを動かないと、ここの上に来るんだ。それでここのところで板をこういうふうにつけたりするんです。それで板の扉を持ってくるんです。それでここで、ここで、ここで木でやらせるやつ、金網が切れるんですよ。こういう金網で、でもそれと全部できるかもしれない。それで、それならこんなに玉を使わないと。そうそう、安いってことがあるんですよ。そうそう、それをキャッチして、右と左に向いて、片方は取ってて、全部人間の中でも読みやるんですよ。それならいいか。それならいいか。それならいいか。板の方もスッキリしてるしね。うん、板があんまりなんつーの、ゲージ入れちゃうと、ちょっと狭く感じちゃうから。黒いのが売ってるんだよね、網が。だからあれ買ってくるからさ。